안녕하세요. 제이스입니다. 오늘 영상은 일본 후쿠오카 다치바나 고등학교에서 우리 학교로 단기유학을 오는 학생들과의 짧은 인터뷰를 준비했는데요. 아, 인터뷰가 일본어이기 때문에 아랫부분에 설정 눌러서 자막을 켜서 보시면 좋을 것 같아요. 그러면 한번 영상을 보시죠. <목소리> 土地がとにかく広かったですねはいほん最初見た時びっくりしましたねここの窓から見える景色本当にもうとにかく野原ですまあ、日本じゃこういうのはないかなっていうよほど田舎じゃない限りないっすねはいいやもうなんかこっちの学校の人はとにかくいっぱい話しかけてきてくれて日本ではあのー、廊下ですれ違ったりしても話しかけたりしないけどこっちの学校ではもう気さくに話しかけてきてくれて もう聞き取れる <laughs> 聞き取る練習にもなるし、すごい楽しいです。いろんなイベントとかがありますね。金曜日とか、例えばあれみんな私服で投稿したりとか、まあ、それ以外にもなんか選択して、例えばドッジボールやったりとか、ボードゲームやったりとかやっぱそういう楽しいことがあったりとかしますね。こっち側の学校は。誰がバカだろう。 ニュージーランドの学校と日本の学校の違いは日本の学校はクラスで行動したりすることが多いけどニュージーランドの学校は自分の好きな教科を取ったりできるところです、えー、ニュージーランドに来ることで、あのー、コミュニケーション能力がすごい上やっぱ他の人からもやっぱ話しかけられるんでこういう時になんて返したらいいんだろうとか。<laughs> 気になって家で調べたりして、その明日学校で使ってみたりとかで、やっぱいろんな人と,人と話せるので、あのー、すごい勉強になります。と、ニュージーランドに来るメリットは、もちろん英語も上手くなりますが、日本では体験できないスポーツや文化を学べるところですもう何か言われて、もう英語がわか,か,からなかったら、とりあえず、相手にグーグル翻訳を見せましょう。 そしたらもう相手が指してくれて文字打ってくれるんでなんてことになりますとりあえず使えるようになった方がいい英語イエスノーサンキューこの3つですねほんとにこれが言えたら一応生活はできますはい本当に生活ができて楽しむこともできますただ英語をもっと勉強したい場合は先に単語ある程度やっぱ覚えとった方がいいかなっていうのはありますね 뭐, 학교가 상당히 자유롭다. 그리고 자연이 너무 아름답다. 언제나 이런 이야기가 있거든요. 혹시 학교에 대한 궁금한 점이 있거나 그러면 이제 아래쪽에 질문을 좀 남겨주시고요. 그리고 오늘 이 영상의 내용이 좋았다면 좋아요와 구독을 눌러주시면 감사하겠습니다.